何も言えません。悪夢です。後半66分。ピッチ上左サイド。オヤルサバルがクリアしたボール。必死に追いかける。しかし突然左足のもも裏を押さえると、そのままピッチへ倒れ込む。そのまま一歩たりとも動くことができません。苦悶の表情。抱えられて退場ですらなく、救急の搬送者というのでしょうか。こちらに乗せられての退場。どうやら試合に分かったようですが、それだけです。何か話が入ってくれば、お伝えするようにはしますが、現時点では何も言えません。解説者の方が元気にさりさい。ありがとうございました。とおっしゃっていましたが、どうしてこんな声が出せるのか、理解すらできません。目の前が真っ暗です。今は早く復帰できることを祈るばかりです。もし、良いお話が入ってきたら、お伝えするようにします。